最近作ることに成功したこの人工筋肉。空気を入れると縮んで物を持ち上げたりすることができる面白いやつ。これを使ってなんかできないかなって思ってて思いつきました。タイヤつけたら走るんじゃねってことで作っていくよ。筋肉にタイヤをつけるパーツを適当に。そしたら 3D プリンターにポン。OK、できた。いい感じの長さにシャフトを切って、タイヤはミニ四駆のやつを使っていくよ。あとは筋肉くんにタイヤをつけて完成。実はこのタイヤ、前方向には回転するんだけど、後ろ方向には回転しないってちょっと特殊なやつ。じゃあ空気を入れていくと、やば、キモ。でもなんか可愛い。なんかキモかわって感じ。わかりづらいんだけど、奥側のタイヤはちゃんと機能してる。OK! タイヤにも注目して見てみてね。じゃあ連続で。やばいやばい。でもなんか虫みたいで可愛いっちゃ可愛いか。ちゃんと進んでる。ちゃんと進んでくれてよかった。今日も楽しかった。じゃあまた。